YouTube 用ですから。お疲れ様です。今日はどんどんさん。言わない方がいいよ。言わない。メカリンと一緒で引き上げです。お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。完走しました。これで一応エバって完走しましたって言います。あんまり。インターネットで出したらまずいですよ、マスターは。誰かが出してあったよね。ね、また似たもんでたしさ。あ、そうです。こっちのそばが美味しいとかさ。彼もこの間、刺身出せました。マスター NG ってことでね。そうですね。刺身です。あれ、前もやったんですね、これね。酢を入れます。これうまいんだよな、これ。これ画面見てるとね、入れすぎちゃう。どんどんさん。うまい。ほいでビール。ほいで乾杯ビール。なんか最後に食べて。ああ、最後に。全然聞いてない。うまいな。こんな感じで今回ね、動画出したか出さないか、どっちのタイミングで早いか分かんないですけど、メカリンが10キロ手前で待っていただいて、で去年はメカリンがいるのを気づかないで通過しちゃったんですよ、反対側を。その動画もね、去年ので上がってますので、ぜひ見てください。ね、今年はね、ちゃんと事前に待ち合わせをして、サプライズじゃなくてね、待ち合わせをしてね、スポーツドリンクですかね、ゼリーみたいなのいただいて、マナ娘のマナちゃんにスティックのアイスいただいてね、で、買ってきました。ありがとうございます。そのうち、動画やると思いますので、やらないかな。メカ R チャンネルも登録してください、お願いします。よろしく。はい、今度はね、ゴーヤチャンプルでーす。みんな美味しい。これお名刺なくなっちゃいましたバレバレなんですけどねゴーヤでーす。いいの向こう。これでビール。どんどん最高。YouTuber だよ。YouTuber。感想おめでとう。ありがとうございます。ねえ。ね、いや、声かけなかったら分からなかった。あ、本当。そうそう。最初、いや、待ってた、カメラ待って。で、カメラ向けたらもう、走り出してから、サラダ薄の仕方です。また、一緒に来たのは、辛さが分かりました。うん。初めて。もう涙出そうだった。涙が出そうだった。ゴールした時。うん。そう。近くにいたんだ。来年は そんな向こうの来年はゴールで待ってほしい。完走できるのが、お前は完走しますよ。沖縄はい、人参シシです。裏メニューです。おはようございます。そう、人参シシです。勝手にね、自分スペシャルと思ったんだこれね。人参シーシーメニューにないんですよ。スペシャルでね、いつもどっかの居酒屋の裏メニューで生レバー出して作ってください。ああ、そうあるんですよ、結構裏メニュースペシャル。僕が来た時しか食べれませんと自分で思ってるだけ。人参シーシーです。はいはいはい、こういう感じでバッチリです。もう忘れてるね。誰から作ったことないのに。あ、本当ですか。最初来た時。じゃあ3月から。3月だもう2年ぐらい前に。3月も作ってもらった。人参入れて作った時だったスペシャルで。ほら、ちゃんと嘘じゃないでしょ。これね、
自分が来た時しか出ないメニューなんですよ。すごいでしょ、3000キロも離れた沖縄で。ありがたいですよね。どんどん最高、幸せです、幸せ。包丁入ります。すげー、お祝いです。嬉しい、包丁。すいません、取らせてもらいます。うわー、うまそうだ。ロックできました。結構ね、もう酔っ払ってます。いや、こっちこっちも。すいません、包丁です。はい、スナックでいくらですか。スナックで1万円します。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。うまい。見てこれ、目が映えてるでしょ。違う目の輝きが。昼間のパパはちょっと違う、夜のパパはもっと違う、ね、もっと違う。あ、ね、もうちょい、うん、オッケー、これで乾杯。乾杯。明日は仕事です。明日が一番感じです。そう、やっぱりガソリンがなきゃ車も走らない。アルコールがなければ、ここは走らない。はい。ブルンブルンブルン。今日はエンジンかけたらダメですよ。今日はあのダンキング店で、明日だけです。ね。やりましょう。頑張りましょう。はい。はい、あ、また行きますか。また入っちゃう。タイミングね。それしか飲んでない。いきなり乗りツッコミでるやね。おざーす、おざーす、おざーす。感想おめでとうございます。感想おめでとうございます。ここはハーフ感想です。そうね、おざーす。そんなこと言ってね、沖縄マラソン3回も完走してるんですよ。あー、そう。はい。あそこで、だいたい、いいですよね。なんで、人参シリーズに出したりするんですよ。沖縄で人参シリーズ食べたの初めて。あ、そうなんです、そうなんです。出してもらえね、何よりない。普通ないじゃないですか。気遣い出ないですよね。で、1回だから群馬帰った時に、そう、あの地元の女の子と飲んだんですよ、3人かで。あ、沖縄行ったんだからシリシリ食べたって話になって、シリシリって何って話になって、知らなかったんですよ。すぐメール来てる。家庭料理、家庭料理だから、ね。もう来年は全員完走。気が向いたら沖縄のメーラー、MK ショーズやったし、九州からね販売するんで、じゃあ、ミカルさん行きますか、じゃあ次は行かないの。プーマの靴下なの、プーマじゃあね。はい、ありがとうございました。あ、行かないですか。え、短い、あの、ミカルさん頼んで次回で今日はやめましょうって、明日が大事だからって言って終わった日がないんですよ。終わった日にしました。え、終わります。終わった、あ、今日終わる？すごいやってる方もいらっしゃる。
じゃあ、おはようございます。おはようございます。お願いします。待ち来い。じゃあ帰りますか。今日は帰ります。あの仕事なんですね。はい。じゃあ、そうだ。おはようございます。